どうも、ナメコです。モルディブに向けて移動中のウプ主。モルディブ行きの飛行機に乗り込むぜ。それでは、ゆっくりしていってね。ウプ主はただいま、モルディブに向かうべく、シンガポールまで来ています。チャンギ国際空港のシルバークリスラウンジでくつろいでいるところだぜ。一通り食べて飲んでくつろいだので、最後にシャワーで身を清めます。搭乗前のシャワーは、紳士淑女のたしなみだぜ。シルバークリスラウンジのシャワールームはこんな感じ。シャワールームは一緒にトイレも設置されているところが多いですが、このラウンジのシャワーにはトイレはありませんでした。海外のトイレってラウンジといえど、個室は開放的なのが多いから。シャワールームにあるトイレは落ち着いて用を足せて重宝するぜ。トイレの存在はかなり重要なのです。さてさて出発時間の1時間前、搭乗開始時間の30分前にラウンジを出ます。えらく早いな。そんなに搭乗ゲートまで遠いのか？今回の F60 ゲートは隅っこの方なので、ラウンジからは10分ほど。それよりもチャンギ国際空港で注意しないといけないのは、ターミナル1から3は、保安検査場が搭乗直前にあるのです。搭乗直前？どういうこと？一般的な空港ならチェックインを済ませた後、保安検査を受けてから出国、制限エリアに入りますが、このチャンギ国際空港はチェックイン後、保安検査を受けることなく出国審査、制限エリアに入ります。じゃあ保安検査はいつするんだ？保安検査は搭乗直前。各ゲートの待合室前に保安検査場が設けられており、ここに入るタイミングで検査を行います。珍しい方式だな。なのでラウンジで搭乗直前ギリギリまでいると、検査の行列に巻き込まれる可能性もあるので、早めにゲートまで来ておきましょう。なお待合室にはトイレがないので、念のためと早いこと来すぎて、尿意を催すと大変なので、そこんとこ注意しましょう。ウプ主も見事に尿意を催し、搭乗後速攻でトイレに駆け込みました。下手すると大惨事だぜ。そして画面ではモルディブ駅に搭乗。はーい、皆さーん。これからモルディブでバカンスする、ウプ主のお通りですよー。道を開けてくださーい。この飛行機に乗っているほとんどの人が、バカンスしに行くと思うぞ。今回のシートはこんな感じ。関空から乗った機材と同じで、ボーイング787-10。前回は右側席でしたが、今回は気分を変えて左側席にしました。席に着くと熱々のお手拭きが配られ、ウェルカムドリンクもいただきました。ウェルカムドリンクはシャンパン、オレンジジュース、水から選べます。さっきの瓶ではなぜかもらえなかったからな。今回はシャンパンをいただくぜ。シートの詳細は、当旅行記4話をご覧ください。こちらの映像は補足的な意味で撮り直しています。こちらはうっとりするほどよく作られた、メインテーブル。テーブルが引き出された後の凹み、そこを埋めるパーツも一緒に出てくるんだよな。なくても機能的には大丈夫なのに、デザインを損なわせない配慮だぜ。サイドテーブルにあるこの青いランプが光っている部分。これが一体何なのか謎です。ワイヤレス充電とか近距離無線通信っぽい感じがするけど、どこのブログ探しても何なのか書いてないぜ。こちらは引き出し式の鏡。さりげなく配置されているので、存在に気づきにくいです。
こちらはサイドテーブル下に設けられた、操作ボタンを点灯させたところ。各種照明のオンオフ、シートのリクライニング、CA さんの呼び出し、モニターの消灯を操作できます。その下にはモニターのリモコンもありますが、画面に手が届くので使うことはあんまりありませんでした。両サイドに設けられた肘置きは、ボタンを押すと上げ下げできるので、ベッドモードにした時の幅を拡大できます。照明はフットレストークと、天井の2箇所を操作できます。4話でも言いましたが良い感じにまとまっており、プライベート空間もある程度確保されており、ウプ主気に入りました。機内食メニューを見てみましょう。さっきは関空発なので日本語メニューがありましたが、この便は英語表記のみ、全く読めないぜ。Google 翻訳先生によると、前菜、ホタテのベビーリーフ添え。メインは4種類から選ぶことができ、セージ風味のラムショルダー、照り焼きチキン、麺とベフブリスケットの煮込み、サーモンのグリル、だそうな。デザートはビエネッタバニラアイスクリームで、チーズやフルーツもあるそうな。そんなこんなで離陸です。ウプ主を乗せたシンガポール航空 SQ452 便は、定刻から30分遅れの21時ちょうどに、シンガポールのチャンギ国際空港を離陸。モルディブのベラナ国際空港に向けて、飛び立ちました。シンガポールよ、アバヨー。いつかマリーナベイサンズに泊まって、専用の屋上プールから下界を見下ろしたいぜー。で30分遅れだったのか。乗り込むまでは定刻通りだったよな。空港混雑か乗り継ぎ客待ちかわかりませんが、みんなが乗り込んでからしばらく待たされました。モルディブまでは何時間のフライトなんだ？飛行時間は4時間半で、現地到着時刻は22時半頃。夜間飛行となるので外は終始真っ暗です。モルディブは小さな島に空港あるから、昼間の着陸だったら絶対に見応えあるぜ。離陸後20分で機内サービス開始。ドリンクとナッツが配られます。ここでめちゃくちゃ嬉しかったのが、ドリンクメニューに梅酒があること。先ほどの関空発の便で梅酒があるのは納得ですが、このモルディブ駅にも梅酒を積んでるとは思いもしませんでした。便によって降ろす手間もあるから、全路線で積んでるのかもしれないぜ。またおかわりするたびにこちらでも梅の実入れてくれるので、満足感がたないです。よし、ウプ主がこの飛行機に積んでる梅酒、全部飲み干してやんよ。なおナッツは温められていませんでした。ここでもリターン案件だぜ。でも正直なところ、ナッツって温かい方が美味しいのでしょうか。ウプ主は別にどっちでもいいけどな。今回はここまで。次回はブックザクックで事前オーダーした機内食を紹介します。ご視聴、ありがとうございました。